サトシ。何？今日予備校から電話があったわよ。あんたずっと予備校に行ってないらしいじゃない。ああ。大学はどうするの？まさかまだ音楽で食べていきたいだなと思ってるんじゃないでしょうね。そのまさかだよ。母さん、悪いけどまだ諦めてない。俺東京行って歌手になるんだよ。この間お父さんと話したでしょ。いい大学入って安定した大きな会社に入るって約束したでしょ。ただいま。お父さん。どうした。もうサトシが予備校通ってなかったって。この子歌手になるの諦めてなかったのよ。お前まだそんなこと言ってんのか。お父さんみたいにちゃんと一流企業に就職するって約束したのに。父さん、こないだの火曜日の昼間何してた。なんだ急に。俺見ちゃったんだ、父さんががっくり肩落として食案から出てくるの。あ、どういうことだよ。もう少し黙ってようかと思ったんだが、実はな、父さん2ヶ月前にリストラになって会社クビになってたんだ。あ、黙ってて悪かった。今いろいろ仕事探してるんだが見つからなくてな。しばらくはお前たちにも苦労かけると思う。大丈夫よ、私のパートもあるし。すまん。結局一流企業入ったってこうなるんじゃ。ちょっとサトシ、俺が東京行って音楽やるって言ったらちゃんとした会社に勤めろ勤めろってうるさかったくせによ、クビになってちゃ世話ねえや。お前もう一度行けよ。お前ちょっとやめろ。お前ちょっとやめろ。王さん、カツラだったの。あなた20年間黙ってたが実はそうなんだ。すまん。あなた謝らないで。私だって整形してるの。合計5回。お前なんでそんな大事なこと黙ってたんだ。詐欺じゃないか。詐欺？あなただってリストラのこともカツラのことも黙ってたじゃない。うるさい。もう離婚よ離婚。ああ別れてやるよ。ちょっと待ってよ。父さんも母さんも落ち着いてよ。うちの子でもないのにお前口出すんな。はあなた、いつか言おうと思ってたんだよ。サトシ、お前はな、実はうちの子じゃないんだよ。あなた今言うことないでしょ。うるさいよ、おかまちゃん。ちょっとそれは言わない約束でしょ。おかま、ごめんなさい、あなたには黙ってたけど母さん男なの。男？ちょっと待って、わかんない。ちょっと状況が整理できない。お父さんはリストラされてカツラで、お母さんは整形5回の男で、僕はこのうちの子じゃないのかな。クラ、お前ら引っ越して何やってんだ。誰？何？引っ越してから半年間黙ってたけど、ここ人のうちなの。はあ？この際だから言うけどな、実はお父さんたちはこの星の人間じゃないんだ。は？元気で暮らすのよ。父さん、母さん。お？実は私はあなたの子供です。未来から来ました。嘘です。出てけよ早く。出てけよ。
実は私はこの家の人間ではありません。